青毛堀川の起点青毛堀川は、埼玉県加須市から、茎市までを流れる河川で、気採量用水及びその分水となる用水路の、農業排水路である。茎市大田地区では青毛を、大毛と発音していたことから、青毛堀川を、大毛堀と呼称する姿が見られる。加須重高柳の北青毛堀川と、南青毛堀川の合流地点に、一級河川。 青毛堀川起点の石踏みが設置されており、九鬼敷地羽根の大内古利根川との合流地点に、一級河川青毛堀川終点の石踏みが設けられている。大内古利根川との合流地点より、上流側約200メートル、火災橋付近が、大内、琴根川の起点であり、それを示す標石が橋のたもとにある。 海の川と新川用水の間に挟まれた地域の農業排水路となっている合戦である。また、喜市大田地区の気郷からを、吉場大橋の区間の両岸には、ソメイヨシノが植樹され、春には、喜市内の桜名所の一つになっている。青毛堀川という名称は古くには、上流より、の喜村までは、川幅があまり広くなかったが、 青毛村にいたり川幅が広くなることから、この青毛村にちなみ青毛堀川という名称が付けられた。また、かつては戸崎村より船越村に所在していた、船越沼に流入するまでの区間を、上、青毛堀、船越沼より、基地、羽村までの下流の流域を、下青毛堀と呼称し、それぞれ2分して管理されていたとされている。このうち上、 青毛堀は、馬内村、下高柳村、霊波村、加蔵町、久釘村、花咲村、船越村、戸崎村、城高柳村の9カ村にて管理し、下青毛堀は21カ村にて管理されていた。合流分流加蔵宿施策もしくは、加蔵市、平久市を起点とする、北青毛堀川と、加蔵市道地を起点とする。 南青毛堀川が上流域に存在し、それぞれがさらに流域の農業排水を集め、かぞしげ高柳にて合流し青毛堀川となる。久喜市和志宮区域の和志宮神社付近で、青毛新堀川が分流する。元川は、東部伊勢崎線の橋梁をくぐり和志宮の市街地側を通り、青毛新堀川は、東部線のすぐ西隣を並行する。 この間、江川堀川が、和紙宮駅付近にて、青毛新堀川と交差し、久喜市沢原にて本川と合流する。本川と、青毛新堀川は元川が、東武線の橋梁を再びくぐる地点にて合流する。しばらく下ると、久喜市青葉で、天皇、新堀、平沼落川、久喜市吉羽根で新木堀用水と合流し、 さらに100メートルほど下った大落ち古都根川との合流地点が青毛堀川の終点である。上流より、北青毛堀川と大落ち琴根川の合流点。ありがとうございます。